の日に揺れて切ない記憶今も胸の奥に鮮やかに One night sleep, one night sleep La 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 夕闇が待ちへ想いを隠す One night sleep, one night sleep La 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 さまたは偶然でもいいこの場所で With you Check it out Twilight wonders soPlace to be a twilight stream, the unity with you stream Twitter. We are all together. Bukaya Club is gonna be forever.一番自分がそのユーストリームにハマってったのはその自分がこう弾いてるところを見せるっていうのがすごくウケるのでカメラを上につけてみたりとかしてで手先をご覧になってもらいながらなんかこうそれからあと iPad が割と早く手に入ったんで iPad だとこんなことができるねとかそういうのやるとまあすごくこうレスポンスがいいんですよね。でいろんな話をしてるうちにあのタイムラインの人たちとじゃあ曲作ろうかと、うん、そこで僕はですね最初に始めたのはね書き捨てっていうのをやってたんですよ。でお題をいただいて例えばその140文字のツイッターの人たちの文字数の中で例えば「みそどれ」とかいうメロディーを書かれたら「あみそどれ」って言ってそのままこう一曲に自分が作っていくっていうのを何十曲もやってたんですよね。もうアーカイブ残ってますから。でそういうのをあのやってたらどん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 この何て言うんでしょうか見てる人が面白がっててでいろんなそういうことやってるとどうやかっていうかまあそれがツイッターの面白さなんですけど向谷さんっていう人がこんな面白いことやってるよっていろいろこうねリツイートしてくれたりしてでそんなことをやっててハッと見てたらあの中西圭三さんの ID が見えてでどうもみたいな話で面白いことやってますねみたいなちょっと何だと忘れてたんですけどで僕があの僕は一方的に喋れますからで圭三さん圭三さん今度なんかここでユーストリームしてみんなあの、まあ、いわゆるそのダダ漏れというやつですかあの公開をね
した段階で曲作りっていうのを一から作るの皆さんに見てもらうのどうって言ったら、いいですねみたいな。でやっぱりその以前から僕がそのユーストリームとツイッターでハマってった時に、まあ、何点かの、まあ、キーになるような言葉を思いついたんですけど、まずタイムラインは宝の山っていつも言ってるんですけど、タイムラインにいろいろ書かれてることすごいいろんないいことがあるので、それは慶三さんの出会いもそうなんですけどね。でタイムラインは宝の山っていう点で言うと、その4月の頭の方にやったライブが非常にタイムラインも賑やかで、お客様っていうか視聴者の方も多かったの で自分も自信つくし、でその延長線上でいろいろそういうツイッターというスにどんどんハマっていって、で慶三さんを見っけて、でそうさっき言ったみたいに一緒になんかやらないって話をしたら、いいですねっていうのを周りの見ているツイッターの人がみんな驚いちゃうわけですよ。あ、こんな感じで物事決まってっていいのみたいな。でそこで次に思いついたのは、これやっぱ可視化すると、そのプロセスを全部可視化するっていうのはすごいね、受けるんだなっていうか興味を持たれるんだなっていうのがあって、それでどんどんエスカレートして、じゃあ継続本当にやるよって言って、で日付日を決めて、そのこの会社のスタジオで2人で曲を作るっていうのをやりだしたんですよ。